どうも皆様こんにちは。母から子に伝える料理ではなく、子から母に伝える料理、私娘に料理を教わっております。これでも主婦歴27年です。私の先生、娘なんですけれども、ご存知の方もちょっといらっしゃるかと思いますけれども、格闘家、本業が格闘家でですね、ちょっと最近忙しくて、ちょっとビデオになかなか出てこれないんですけれども、とりあえずですね、娘がですね、先生がですね、先日作りましたストロベリーチーズケーキが挟んであるフレンチトースト、これがですねめちゃくちゃ美味しかったんで、でそれでこのレシピはどこでゲットしたのって聞いたら、先生が、あ、私が考えたんだってなんかこうね簡単に押しちゃってて、なんて言うんでしょう、なんか、格闘の方もなんか頑張ってますけれども、なんかそういうことが思いついちゃう娘ってすごくない？先生すごいわ。なんか育て方が良かったのかな。そういったわけでですね、今日はそのストロベリーチーズケーキが挟んであるフレンチトースト、これをですね、ちょっと今日は作ってみたいと思います。多分無理だとは思うんですけれども、ハートのねストロベリー、これもですね一応はやってみたいと思います。もうね今からね、もうね全然ちょっとね、すごいなんか変な形のハートができるっていうのはちょっとね、もう自分でも分かってます。でも一応あの通りにね作りたいんで、頑張ってハートのストロベリーだって切ってみたいと思います。よくちょっとコメントにですね、手元のアップお願いしますみたいな感じで書いてあるんですけども、なんていうのかな、私この動画はですねスマホ1台で、別にスタッフの人がいるわけでもなく一人でやってるもんですから、ちょっとなかなかね手動なところはちょっと許してくださいね。それではですね、ちょっとなるべく手元の方を映すためにちょっとアングルをこんな感じかな、はい、ちょっとですね、ほうれい線のひどい顔がちょっとアップになりましたけども、さあそれではまずですね、ちょっといちごを、多分ねあれはねスライスしたいちごをちょっと、あれなんかカニのハサミ、もう一回一回一回ちょっととりあえず。それではですね、本日次の工程、ですね、そのフレンチトーストの間に挟むストロベリーチーズケーキの部分をちょっと作っていきたいと思います。ですね、材料は本当にシンプルで、これクリームチーズですね、クリームチーズなんですけど、これホイップタイプのクリームチーズ、ちょっと柔らかめのクリームチーズなんですけど、ちょっと硬めのやつでもね多分大丈夫だと思います。そして、こちらですね、蜂蜜です。で、あとはですね、いちごのみじん切りを入れて、この3つをかき混ぜてちょっとストロベリーチーズケーキみたいな味にして、それをフレンチトーストの間に挟んで焼くということですね。それではですね、
忘れた。手元ちょっと手動で、はい、こんな感じでね。はい、それではですね、まずちょっとですね、いちごのですね、みじん切りの方をやっていきたいと思います。あ、怖い、このクリームチーズ入れていきたいと思います。これちょっとホイップタイプじゃなくてもね、全然大丈夫だと思うんで、一応これ今使うのはホイップタイプですけど、多分ホイップタイプじゃなくても大丈夫と思います。結構がっつり作っちゃって、それでこれがですね、今日は珍しく先生が測らないで作ったから、分量わかんないから味見して決めてみたいな感じなんですけど、どんぐらい入れたいのかな。こんな感じ。ちょっとこんなぐらいちょっと入れてみました。これ皆さん、まあね、これ多分お好みだと思うんですよね。できてちょっとピンク色になってきて、すごい可愛い。あ、これだけでもなんかね、あ、いいかも、あ、美味しいかも。やだ、今日すごい成功しちゃう。てかこれは美味しい。これを食べるのが止まらない。はい、それではですね、次の工程、この作りました中に入れるあのストロベリーチーズケーキのものをパンに挟んでいきたいと思います。ですね、パンはですね、このフレンチトーストを作るときに、これがちょっとこう卵をすごい吸うので相性がいいって言われてるブリオッチェスタイルっていうやつのパンなんですけど、これなかったもね、あの日本のですね食パンだったらもうすごい吸うと思うんで、全然問題ないと思います。これがなくても普通の食パンで作ってください。はい。驚いた今。あ、こんな感じかな。こんな感じですね。多分ね、卵一応ちょっと2個にしました。これで多分大丈夫だと思います。このストロベリーチーズケーキのものが挟まってるので、この卵とミルクはそんなにいっぱいつけなくてもいいということで、ちょっと少なめで。あ、じゃあこれ余っちゃったじゃん、もったいない。これ後でスタッフの方がね食べますので、たっぷりねえじゃねえかよ。はい、それではですね、いよいよ最後の工程です。ですね、まあ焼いていくわけなんですけども、フライパンで焼くよりはやっぱりちょっとホットプレートの方がいいということで、ちょっと今ホットプレートをですね熱くしてるんですけど、これがですね、こっちのやつで350、ちょっと後でここで調べて、日本のね、ちょっと温度の方入れたいと思いますけれども、とりあえずこちらで350で、
ここからここもですね、娘からのワンポイントなんですけども、なるべくこう本当に、ホットプレートは熱くしといてくれって、なんかちょっと理由を言ってたんですけど忘れましたしょうがないわね。でここでですねバターを敷きたいと思います。ここは油じゃなくてですねバターがいいってことでね。あ、こうなかなかね熱くなってます。すぐにね、ジュッとホットプレートすっごい熱くしとけって言ったんだけど、はあ、全然思い出せないあーやだ、あー年。皆さんどうですかね、フレンチトーストとかの結構お家で作ったりしますかね。こんなにひっくり返すのが、あー難しい。あー感じできてる。ですね、こちらのですね、こんな感じ。ちょっとですね、よくこういうね、お砂糖かけるとちょっと可愛く見えるじゃないですか。ちょっとね、カフェっぽく見えるんで、ちょっとね、お砂糖の方もちょっとかけたいと思います。試食してみたいと思います。娘がね作ったやつすごい美味しかったんで、多分ね私のも美味しいと思いますけど、あ